チームが相対します。この両チームの J1 での対戦なんですが、セレッソ大阪21勝、浦和18勝、6つの引き分け。さあここで加藤瑞希がサイドをえぐって中2枚レオセアナだ、先制点は、まあ、この2人でもう本当に早い攻撃でやりきった感じですね。そうですね、はい、抜けてきた大久保、こぼれたところ興梠、3人で囲みます。逆にカウンターに行くブルークス、中レオセアラ、足を引きずりながら必死に走る加藤瑞希も行く、ストップしてブルークスの左足だ、電撃的なゴールが決まった。これぞブルークスの左足、悪魔の左足炸裂。カウンターですけどね、はい、もうこの囲んだところも切り替え早かったですし、香川選手と木田選手、そして取った瞬間のこのサイドバックのスペースですね、ここをうまく使いながら、まあ、この切り返しが決まりましたね、まあ、このゴール前でこれだけもうクルークス選手に時間を与えてしまうと、やっぱりこれだけクオリティの高いフィニッシュをクオリティ持っています。でもう西川選手としてもどうしようもできないですね、これは。そうですね、はい、素晴らしいシュートだと思います、大きいですね、2点目は。そうですね、はい、大久保に戻して、うん、伊藤、さあシュートまでいけるか、スルーパス大久保に出た、ホイッスルは PK です。ゲームが動き始めるかもしれません、はい、ホイグラーテン選手からのもう対角のボールから始まって、はい、集中するショルツ、あーっと弾いた、ヤンハンビー、小泉、鈴木徳馬、ヤンハンビー、 J リーグでシンプルに前に出す西川周作が来ます。ここでファイナルホイッスル。